ゆうすけ的電気。はい、全国のゆうすけ的電気ファンの皆さん、こんにちは。ということで、今日はこちら、ペヨング焼きそば、ギリチョコレートよー。はい、はい、ということで、ペヨングのギリチョコレート、ギリチョコでございます。みんなね、食べてんの見たら、もう買わないじゃん。もうネタじゃん。もう絶対ネタやん、これ。ネタやから、もう買うって思ったんやけど、なんかみんな、なんかね、あちこち YouTube 見てたらみんな食べてるから、もうそんなになると、あ、俺もちょっと食べてみたいとか思ってまうんで、すよ。どんなものか、こう、口をこう、試したくなるんですよね、これね。ということで、とろーりスイート、ギリチョコレート、ペヨングっていうことは、グーとかも少ないやつです。はい、ペヨングでね。ちょっとちっちゃい目になってますので。まあ、しのごの言わず食べてみましょうか。ペヨングでございます。オープン第3分。はい、ということで、これね、オープンしたいと思います。あ、ペンペイ。なんかね、クルトンじゃないな、これ何だろう。ね、ここへこのソースをですね、これがチョコレートソースみたいな感じ、ちょっとね、温めといたんですよ、上でね。これかけてみます。チュチュー。あー。うわー、なんかチョコっぽい。うわー、確かに。うわ、すんげえ。あー、すげえな、このうわーすごいね。あー、なんかね、チョコな匂いがする。うわー、これをまあでもこれネタにいいですよ。義理チョコってもうすぐ前バレンタインデーじゃないですか。バレンタインになんかこうチョコレートをまあね、あげたりする、義理チョコあげたりするじゃないですか、皆さんね、女性陣の方ね。で、毎年まあまあ何のチョコをねとかで、まあね、部長さんにはこれみたいな、係長はこれみたいな、わかんないですけど、そういう職場じゃないんでねね、わかんないですけど、でもこれまあバーってやったらギリチョコって感じし、なんやねんこれ焼きそばかいって、これお前焼きそばギリかいって書いて、まあネタになるじゃないですかね。ということで、食べる食べないは別として、僕は食べてみます。いただきます。もうね何この罰ゲームか。はい、いただきます。あのね、すんげえちょっとチョコなんだけど、匂いがすごいチョコってきて、噛んだら、あれちょっとチョコレートな風味だけあるかな。で、噛んでたらだんだん、あ、なんかギリギリ焼きそばとギリギリチョコレートの間にいってるな。あ、ギリチョコやな何この焼きそばっぽい感中途半端、うわー何これあんまーとか言うんでもないし、すごい匂いがチョコレートなんで、だからなんかあんまり砂糖を入れてないカカオなんでしょうね。だからブラックチョコレート完全な 100% になればなるほど苦いじゃないですか、チョコって。なんかそれの香りを足してる感じが、食べれなくはない、無理して食べれなくはないけど、好んで食べるつもりもないそんなこれ何やったのな、これ。ね、このなんかこう後乗せかな、火薬ふにゃふにゃ、これあかんわ。これ後乗せで多分サクサクやるんかもしれない。ごめん、俺入れたかも。まあ、完食できるかな、ごめん。うん、ちょっと一人で完食は難しいと思いますので、まあ、みんなでシェアしてちょっとずつうわーとか言いながらちょっとずつ減らしたいなと思います。ということで、ペヤングのね、ペヨング、ギリチョコレートでした。皆さん食べて、これやっぱネタですよ。で、この反応になるよ、みんな食べたら「俺食べれなくもない」みたいなこの反応になるんでね、ぜひよかったらギリチョコレートで、ギリチョコとしたとかネタ的にプレゼントするのに最適です。これ面白いじゃないですか、チョコレートの焼きそばとか。それはありだと思います。うん、面白いと思います、そういうのでね。これの、2月後半、バレンタイン終わったぐらいにはマシュマロ味を出してください、ペヤングさん。マシュマロ味で、これもらったからお返しにマシュマロを返すみたいなね、ホワイトデーにね、そんな感じに、していただけたら面白いかなと思います。はい、ということでチョコレート食べてみました。ちょっとね胃薬でも飲んどこうかなと思っておりますが、またねチャンネル登録コメント高評価、もうどんどんチャンネル登録コメント高評価、コメントもどんどん書いてください。もう高評価も押してください。もうコメントもいろいろ書いていただければ幸いでございます。今年も1年頑張りますので、ゆうすけ的天気よろしくお願いいたします。はい、ゆうすけ的天気はチャンネル登録、コメント、高評価、どんどん募集していますので、下の方にね、この下の欄にコメント、リクエスト、質問と何でも気軽にお書きください。それから Twitter、アメブロ、Facebook、追加すべて含めてゆうすけ的天気よろしくお願いします。下の説明欄にリンクいろいろ貼ってますので、スマホの方はこちらからよろしくお願いします。遠くを眺め並んで夕日ただ見つめてた